WBC 舞台日本統一フェザー級チャンピオン笹田綾乃選手の入場です。ご紹介いたします。株式会社高健一郎様、味一品様、笹田悟様、小川工業株式会社一同様、ナイスグループ一同様、国務庁総合情報マガジンブンブン一同様、株式会社相馬創業一同様、旋風様、アイカラー一同様、大石塗装一同様、グレイス一同様、カサノバ一同様、コントワール一同様、チャチャブーキッチン一同様、ビバーチェ一同様、ラワツ水野亮様、アップダウン一同様、色川歯科医院一同様、ジニアス東京 DJ エリコ様、株式会社木村マーキング代表取締役木村武様、株式会社関工業代表取締役関高久様、有限会社プロテクトライフ代表取締役香川雄二様、もつ焼き釜屋一同様、リガリア代表取締役大野雄也様、東京のお姉さん直須様、東京のお姉さん友知様、東京のお姉さん真由様、八百屋野口様、泉創業一同様、そして笹田歩む種子島応援団団長池浦拓様、副団長池田健人様、大和様、以上の皆様方より笹田歩む選手にたくさんの激励賞でございます。我が校内 WMF 世界フェザー級チャンピオン俊太選手の入場です。リラクゼーションマハナ一同様、株式会社大高商店代表取締役大高信之様、そして
株式会社大高商店社員一同様、以上の皆様方より俊太選手に激励賞でございます。これより本日の第9試合ビッグバンキックルール58キロ契約5回戦を行います。赤コーナー WMF 世界フェザー級チャンピオン谷山事務所属俊太。青コーナー元 WBC 舞台日本統一フェザー級チャンピオン笹原事務所属笹原
第1ラウンド終了です。そこで両選手の紹介を行います。最初に中コーナー、WMF 世界フェザー級チャンピオン、俊太、谷山事務所属、愛知県出身34歳、成績は48戦28勝16敗、4分け28勝のうち11のナックアウトバックスでございます。対しますは、オンコーナー、前 WBC マイナー日本統一フェザー級チャンピオン、笹原歩、笹原事務所属、宮城県出身27歳、成績は26戦16勝10敗。終了です。会場の皆様方にご説明でございます。この試合は通常のビッグバンルールとは異なりまして、ビッグバンキックルールにて行われます。肘打ち、また組んでの膝蹴りも認められます。そしてこの試合のみ5ラウンドにて行われます。
ですね。見事 KO 勝ちを抑えました俊太選手に大きな拍手をお願いします。